。
こんばんは。今日は寒い中、松本隆さんの選挙事務所ビラキにおいでいただきましてありがとうございます。私今日の進行を務めます、地区の常任やっております伊地知と言います。よろしくお願いします。それで早速始めたいと思います。まず最初に、松本隆選対事務所、この選対の本部長であります村尻勝信さんの方から、報告をお願いしたいと思います。皆さんこんばんは。ご紹介をいただきました村尻です。委員会で仕事をさせてもらっていますが、いよいよ選挙が間近になりまして、一区の本部長をしなさいということになりまして、大変身の引き締まる思いで受託をしてここに立っております。どうぞよろしくお願いいたします。限られた時間ですので簡潔に報告をしたいと思いますが、先の参議院選挙で負けてから私たちはこの2年余り大変な努力をしてまいりました。その第一は
政策的な提起をどうするのかということを全体的に検討しながら、ただ一つ一つの学生に対して反対を主張するだけじゃなくて、それをどう変えていくのかという提案、提言として発表する、こういうことをやってきて、同時にそれをもって多くの団体や個人の皆さんとも対話をし、懇談をしてまいりました。また国民的な大運動をリードするという点でも、今まで結びつきの弱かったところ、例えば JA とか、あるいは脱原発を掲げながら市民運動を続けられている皆さんとか、国民のあらゆる戦いの場に共産党が大いに参加をして、そして一緒に行動をしてきました。そういう中から新たな結びつきができてきているのも事実であります。この点では明日大変期待をする動きをがあります。実は TPP 反対で共同を広げてきている JA 宮崎中央会、農民連盟、農民連盟といいますと、私はまあ農民運動を長年やってきたということもありまして、農民連盟って聞いただけでもう敵のような、そういう思いをつい数年前までは持っていましたが、しかしここが大きな変化をしてきました。実は今度の選挙、日本共産党松本隆候補の推薦依頼を行いましたら、初めてのことですので、こういうふうにして、推薦届を、願いを出してくださいとひな形までいただきまして、4つの政策アンケートに答えて、推薦願いを提出をしました。先週の土曜日が締め切りです。したがって1区の松本さんと3区の来週さん2人とも推薦願いをしております。明日農協中央会と農民連盟の方で推薦できるかどうかという検討会が行われるんだそうです。私はこれも大きなやっぱ情勢の変化としてですね、確信を持つ必要があるのではないかなと思います。余震は推薦されなかったとしても、推薦をするまな板に乗ったということだけもすごいことだと思います。だからそういう意味でも、私たちが今後農村部でもあるいは町部でも選挙戦を戦っていく上で大変大きな変化を作り出した。もし推薦いただけるならば全国で初めてだそうです。こういうふうに私たちの戦いが切り開いてきた新しい情勢に大いに確信を持とうではありませんか。もう一つは、選挙で負けた最大の要因の一つに自力が足りなかったという反省をしました。その結果、この2年余り、この自力をつけようという努力を全党の皆さん、後援会の皆さんにもお願いをしながら、頑張ってまいりました。全国で約2万人、宮崎県でも約200人の新しい仲間、党員の方々が増えました。この新しい党員の方々の参加というのは、党内に新しい活気を呼び起こしております。そしてそれがどちらかと言いますと、ベテランの方々に大きな励ましになって、今度の選挙を戦おうという、そういう活力になってきているというふうに思っています。さて、そういうところに確信を持ちますと、今度の選挙、今までにない条件が切り開かれてきているなというふうに思います。ただ民主党のこの公約破りのですね、政治が続いた中で、国民の中には大変政治不信も広がっています。また、自分たちが国会議員として延命を図るために、新しい政党が魚のタケノコのように続々とできてきては消え、離合集散を繰り返しています。そこで、私は一言だけ、政党の在り方論が
今度の選挙では問われるということを強調しておきたいと思うんです。でそれはアメリカいいなり財界中心の政治にさよならするのかどうかということが重要な争点なんですけども、14も15とも言われる政党の中でそういう対決軸をきちっと持っているのは日本共産党だけであります。で、日本未来の党というのが滋賀県の片知事を代表に、結成をされました。国民の生活が第一という小沢さんの政党が回答してこれに合流をしました。でそういうところからですね、やっぱり政党の在り方論というものを大いに私たちが語っていかないと、共産党は政策がいいけども小さいなとか、あるいは名前がなとか、そういうのはまだまだあります。したがって私はこういう政党が乱立する中で政党の在り方とは一体どうあるべきかということも含めて大いに対話をしていく必要があるだろうというふうに思います。それから今度の選挙、先ほど今日開かれた常任幹部会、共産党の中央の常任幹部会からメモが参りまして、ぜひこれを紹介をしてくれというふうに言われましたので、この部分だけ読んでお伝えしたいと思います。それはこの政党論のところです。政党が乱立する中で政策で何を言っているかということだけでなく、どんな政党かというところまで見極めないと政党選択ができない状況になっている。それだけに国民の選択に足る政党はどの党なのかを大いに分かりやすく押し出していくことが重要です。その際、4つの試金石ということで4つ言われています。1つは日本の前途を開く綱領を持っているかどうか。2つ目に憲法、平和、民主主義を脅かす逆流に勇気を持って戦う党か。3つ目に草の根で国民と結びつく政党か。浮き草のような政党か。4つ目に歴史で試された党か。歴史に責任を負わない党か。ということを市議員長が東京の街頭演説で提起をされましたけども、これを今言った4つの点をニュースなどでも大いに紹介をしていきますが、会話の中で大いに語っていただきたいというふうに思います。さて今度の選挙で共産党は、比例全国で650万票、議席を9から18以上に倍化するという方針を決めました。そして今それの実現のために向けて奮闘中でありますが、今度の選挙を戦う上でどうしても強調しておかなければならないのは、今日は松本候補の事務所開きではありますが、共産党の選挙は比例を軸に戦う、全国は一つという立場で戦うということであります。その点では、全国で650万票、議席を18以上に伸ばすという点では、九州沖縄比例ブロックで赤嶺さんに続いて田村貴明さんを必ず押し上げるんだ、そのために宮崎県では1万8000の得票を獲得するんだというこの目標の実現に向けてですね、皆さんと一緒に奮闘していきたいというふうに思います。また選挙区では宮崎1区には自民、民主、そして今日できた日本未来、維新、社民、共産党、6党が出ます。いずれを見ても例えば、自民党は武井さんという若い人が出ますけども、元県議が出ますけども、政策ビローを見てもね、 TPP も原発もありません。また民主党の河村さんのビラを見ても、民主党というのは
なんかもう見えないぐらいの小さな字しか書いてないそうです。で、選挙を一生懸命頑張っている人は、河村さんさえ通ればいいと。だから民主党はどうでもいいと。比例は共産党にあげますというような話まで出てるそうです。ですから、まあ、そういうことも含めてですね、やはり政策でも候補者でも松本候補ピカイチだと思います。そういう意味では確信を持って頑張ろうではありませんか。公示まであと5日です。やるべきことを全てやりきって公示を迎えたいと思います。その中身は一つは大量宣伝です。これ昔は音の宣伝と言ってましたが、声の宣伝ということで大いに、スーパーメガホンなどを使いながらですね、工事まで宣伝をしていきましょう。それから今届いているポスターを1枚残らず、貼り切ること。そして赤旗号外を1枚残さず配り切ること。これに全力を挙げようではありませんか。それから対話と支持拡大です。選挙は何といっても支持拡大が基本ですから、全国で1000万人対話をして公示日を迎えようという方針を出しております。しかし急転直下の解散ということもありましてですね、十分に届いておりません。でこれはこの宮崎1区でも同じであります。目標にしている数にはまだ2割弱ぐらいしか行っておりませんので、公示までに大いに対話を広げ、電話も使ってですね、対話を広げて支持拡大を広げようということを伝えたいと思います。3つ目に、宮崎県委員会や中部地区委員会というのは自力をつけるという運動の中で大変努力をしてまいりました。いよいよ月末なんです。ここで赤旗の読者が減少するということになると、選挙の勝利に赤信号が灯ります。したがって月末に向けてですね、赤旗読者の拡大でも大いに奮闘をいただきたいということを訴えたいと思います。一日一日がまさに日本の命運を決める歴史的な日々となります。寒くなりますが、体調にも気をつけながら全力で奮闘することを呼びかけたいと思います。私も微力でありますが、本部長として先頭に立って頑張る決意を述べて報告を終わらせていただきます。頑張りましょう。今日はもう5つの講演会から激励と連帯の挨拶ということで来ていただきました。まず最初に医療講演会の山田喜一郎さんからお願いします。お疲れ様です。医療講演会で、医療講演、S 支部というところで、支部長をしてます山田と言います。医療講演会はですね、この間今年に入って、党員が増えた、ちょっと珍しい支部ですね。珍しく、特に若い人なんかがいっぱいで、支部で、まあ、元気がいい支部を言えば元気がいい支部です。まあ、生協病院で働いている職員で構成をしている支部ですので、医療生協か、医療生協をクリニックやグループ施設、そうですね、老健施設というようなところで、働いている職員をですね、ぜひ取り込んで、300人ぐらいいますので、そこを取り込んで、訴えをしていきたいなと思っているところです。ただですね、この間、選挙が始まって、いろいろ話をするんですが、悲しいことにですね、やっぱちょっと反応としてはもうこの年の瀬の忙しい時に選挙しやがってというような意見がやっぱりあるのは確かですね。ということで、
マスコミはやたらとこう第三極のこととかですね、まあ、三極が割れただの煽っているようなイメージはあるんですが、もしかして、有権者は意外と冷めてるのかなというような感じがありますので、まあ、ここを、まあ、どう立ち上がらせるかと、思い越しを上げさせて投票所に、連れていくかというようなところから始めていかないといけないのかなというところが感じているところです。まあ、ぜひですね、まあ、とはいえやっぱり松本さんは、ぜひ通して、ですね、議席倍増というのは主部で一致しているところですので、みんなで頑張っていこうかなと思っているところです。はい、皆さん頑張りましょう。ありがとうございました。続きまして大江戸後援会、ひろゆきさん見えますか。あ、ひろゆき和夫さんお願いします。ですね、こう電話がかかってきて、できないというかお断りしたんですけど、当たらないかなと思って思ったんですけど、私どもの講演会は、実は何ですかね、休眠状態やったんですけど、で、再度また始めようという形になったんですが、で私やむなく講演会の会長にを受けることになったんです。で、15年前にこれかな、10年ぐらい前かなぐらいに講演会できて、でピークはですね、570か600ぐらい会員数おったんですけど、今ずっと休めたものですから、会員名簿整理をなさったらですね、何回も会員名簿整理なかったんですけど、だんだん減ってきまして、今300人ぐらい、やっとですね、250人から300人ぐらいになったと思うんです。それで今日もですね、講演会の必勝袋を作ったもんですから、全員届けるということでいつもやってるんですけど、今回はですね、訪問して対応するということだったもんですから、対応したらですね、かなりの人がもういいですと言うとかね、非常にですね、ショックを受けて帰ってきたところなんです。で私どもの特報目が700ですから、本来ならば講演会員が、700人ぐらいいないと、本当に特報が700になったかどうかちょっとわからないわけですけど、今のところ減りに減ってですね、2分の1から3分の1になっているという中でですね、講演会を大きく増やしていくということも合わせてやっていく必要があるのではないかというふうに思っています。で、ポスターはですね、60枚ぐらい入りました。で、今日も追加で回ったんですけども、一旦貼った上に貼るということだと相当手間かかりまして、1時間余りでほんの3、4枚というデータだったんですけど、とりあえずポスターも、貼っていこうということになっています。で、号外なんですけど、従来の3000枚だったんですが、今回市議拡大が遅れてても号外ぐらいは困るじゃないかと思って、1000枚プラスして4000枚したんです。で、もう仕分けをしたって間違ってですね、私自分のところも間違って500枚ぐらい余分に持って帰ったんです。これ大変だなと思ってどうしようかなと思ったんですが、で皆さんに配ったら残ったのが500ぐらいあったんですが、それも持って帰ったもんですから大変だなと思ったんですが、今まで配ってる人に頼んだら、200枚の人が400枚配ってくれるとか、で配ってくれないって言って
人が200枚配るとか、それから新しい読者の人が初めて100枚配ってくれるとかいうことで、持っていったビラを一応全部消化しました。で、非常に意を強くしているところですね。で、講演会の世話人会は丁寧に月に1回なし2回はこうやってまして、これから講演会の立て直しをしながら選挙活動をしたいと。で、幸い私の講演会はこの事務所 の地域がこの基盤になってますんで、この事務所をお借りしてですね、で電話を僕につけてもらって、できたら常駐体制になればいいんですけど、できるだけここに来てですね、毎日活動できるようにしたいなというふうに思ってます。で、今年はですね、ぜひ講演会の連絡会をやっぱり作ってほしいと。隣の講演会がやってるからね、自分たちもやるというふうになりますので、で少なくとも市会議員の選挙のブロックの講演会ぐらいはですね、ぜひそういう形で講演会の連絡会を作っていただきたいなというふうに希望します。以上です。ありがとうございました。それで女性講演会の平野千恵子さん、お願いします。皆さんこんばんは。今日この会場に入ってきまして、すごい字が目に飛び込んできました。多分候補者はね、市内にたくさんいらっしゃいますし、ここよりも立派な事務所を構えている候補者もいっぱいいると思うんですが、こんな素晴らしい字を書いてもらえてる候補者はそんなにいないと思います。もう私なんかもうこの字がすごく嬉しくて、素晴らしいなと思って、なんか文化のレベルが試されて、もうそのレベルでは一流って言ってもいいんじゃないかなというふうに思います。私たちは私は、新日本婦人の会という女性団体に属しています。でもこの会は思想信条の自由、会員の思想信条の自由を保障していますので、どの党を支持しろというような締め付けは一切しておりません。だから講演会を作って今応援をし始めたところです。でも政治を話すのにタブーはありません。どんどん政治を話し、政治のことを話題にしていこうというふうに私たちは思っています。そして今私たち の会はですね、今年創立50年を迎えました。で、50年の創立の日にイベントに向けて今本当に全力で頑張っているところなんですけど、会員の皆さんからいろんなメッセージを50年 に皆さんのメッセージを集めました。そしたら本当にね、政治の話題がたくさん出てきました。別に政治のことを書けって言って集めたわけじゃないんです。今の介護制度はお金がない人は受けられません。誰でも必要な時、必要な介護が受けられるように安心して老後を過ごしたい。なんだ今の政治は、腹立たしい限り。働く人に安定して職場を、正当な賃金を、派遣労働なんて制度を作った政治家を私は許せない。子どもの教育費で生活はいっぱいいっぱいです。安心して暮らせるような政治を求めます。消費税増税反対、なくせ原発。国民を主人公にできない今の政治に腹が立ちます。大倉山は各地から登山者が訪れる隠れた名山、その上をオスプレイが飛ぶなんて絶対許せない。みんなもっと怒れ。年金、消費税、原発、復興予算流用、オスプレイ、あげれば不満いっぱいよ。こんな声がいっぱい届いてきます。新婦人は新しい方針を出して女性の要求を叶え、命守る社会へ、私が選ぶ
私が選ぶということを会の方針にしました。私が選ぶ正しい選択ができるように講演会でもっともっと私たちはおしゃべりを活発に本当に鍛えられた顎で全力で共産党の躍進のために頑張っていきたいと思います。ありがとうございました。続きまして、業者講演会の飯星富代さんお願いします。こんばんは。業者講演会宮崎民主商工会の副会長を受けております飯星でございます。私は電気工事業ということで、もう電気は一筋でもう50年まではいきませんが、それで飯を食ってるんですけども、最近ですねやっぱり自営業者の方たちの廃業が非常に多くて、民商の会員も増えるよりも減る方が大きくてですね、昨年相当運動したんですけれども、どうしても後継者がいない。かつて自営業というのはですね、本当にそれぞれの仕事を分け合ってやってくれたんですよね。できちんとした、例えば建具からもう家一軒作るのはみんなの力でできてた建物がほとんどだったんです。今はプレハブだとか、ね、簡易工法だとか、あるいは物を買うにしてもインターネットで買われたりとかいうことで、本当に自営業の人たちの生活は本当に厳しいものがあります。そんな中でですね、やはり私たちが目指すものはやっぱり子どもたちに俺の仕事を自慢したいと、後を継げと言える仕事は残したいわけですね。技術はあるんです。ただ先が見えないというこの辛さですね。その上に今度消費税の増税などされた日には、まさに宮崎では中小企業というよりも小規模零細業者が多いんですね。一人二人で働いている、あるいはもうこれまで雇用していた人たちも悪いけどやめてくれんかという、そこまで追い詰められてしまっている。この状況を打開することは誰も言ってくれない。共産党だけは内需を拡大してくれ、ね、業者に仕事を回せ、年金を減らすな、この本当に真っ当なことを言って戦っていける、この日本共産党の力を大きくしないと私たちはやっていけません。私たちももう、私ももうすぐ還暦ですけれども、本当に子どもたちにどういう社会を残すのか、どういう政治を残すのかですね、このことについて私たちは本当に真剣に考えなきゃいけません。実は今日も午前中ビラをですね、巻いておりました。ただ造園業の会長さんっていつも下で話す方と来ましたけれども、それこそ公明党が3回来たよと、中山成明が4回来たよという話でした。もうあげなくてはもう話す気もないというと、でも業者だから顔を出さなわけにはいかん、顔だけ出すわ、今日はお前くれちゃうわと、こういうことです。もう今更ね、信用できないんです、そういう人たちは。もう中央でいうことと地方でいうことは全く違うし、もうどの党を取ってもね、だから、しら真剣に頑張っちゃってうちしかないよと、もうどうせ、独立してるつもりならうちにくれという話をしてるんですよ。もう維新の会とかそんなもんいらんって。どうせ行くなら共産党で変えてみないって気持ちがいっちゃうこの政策のビラを見せながらですね、結構何も間違ってないよって、いっぺん変えてみたらスカッとさせちゃうって、いっぺん変えてみないっていう話をしてきました。ただ40分ぐらい話したんですけどね、おかげであまり聞かれなかったんですが、そういうことでですね、もう今共産党が本当に芯が通っているということも誰も認めるところだと思います。農業の方もそうですよね、本当に芯が通っちゃうとあんなとこだけってのもはっきりしてます。だから14、15、15もなれば投票に行かないだろうっておっしゃるわね、皆さん政治通の方は。もうそここそチャンスですよね。いかに基礎票を掘り出すかっていうのが私たちの仕事だと思うんですよ。こういった観点からもですね、低い投票率でも私たちのところは伸ばせるんですよね。それは支持者の方をどんどん広げていって、そして気さくに話をして、今言ったようにビラを見せて一点変えてみなはれと、日本共産党で変えてみないって気持ちがいいよということをですね、ぜひ言ってほしいんですよ。私はもうずっとこの青い服で歩くもんですから、もう最初から最後までね、どこに行ってもすぐ分かるんですわ、ゆばさんってこう手を振り合ってさ、もうこれはトレードマークなんですけど、やはりこういった形でですね、みんなの中に踏み込むのも全然遠慮する必要はありません。特に今ですね、この宮崎一区は例の維新の会だとか
立ち上がり日本が倒れたか知らんけど、まあ、大変なところになったりとかということでですね、もうぐちゃぐちゃですよね。十分つけ込む隙があると思います。だから投票に行かないという人には共産党のために投票に行ってなくていいという部分もまたしていただければですね、なんとかなるんじゃないかと思います。松本隆さんも本当に頑張っていただいておりますが、大変多忙ですけども、私たちも仕事をしながらでも今も今日もそこの立花通りのこちらのビル、居酒屋の仕事してるんですけど、今からどういう人かとか、今からなんとちょっと集まりがとれば事務所ビラックだったら共産党のか、そうじゃないって言ってきました。それぐらいもう普通に話せるんですよ、皆さんとね。お客さんともそうなんです。もう私のこと知ってますよ、みんなね。でも仕事がどんどん来るんですよ、これ。なぜでしょうか。共産党員の電車だからなんですよ。裏切らないと、信頼、それは皆さん方が作ってくれた財産なんですね。共産党は真面目なんだと、だからお前に頼むということなんです。これは私非常にそれはもう感じております。こういった点もですね、利点として共に頑張っていきましょう。よろしくお願いします。ありがとうございました。講演会の最後になります。大塚講演会の浜村花子さんにお願いします。こういう形で話をするというのは聞いてないんですよね。騙かされたな。あんたがしたことを言えば言っちゃうかって言われた。それでそのとおり言います。だから私のことだけです、人のことは知らん。ビラがっていう話で、私はお調教もんだから500配るわって言ったんです。500配るわじゃない、ビラはどさん配るかいな、持ってきてって言ったら、私のうちにどさっと500とありますね、置かれたんです。いやーって思ったんです。だけどビラ配るしかできん気は返しするって言うた以上はせないかんと思って、それから考えて1日に100枚配ろうと思ったんです。できるかなと思いましたが、500枚配り終えて、別に空いたっていうとこもなくて、ところが500枚配り終えて帰ってきたら、人が来ていろいろ言うんです。で、なら餅と配るわってバカやからおちょいちょいでね、もうそれでやめちゃけいうのに配るわって言ったんです。そしたらまた500来たんです。しもたーと思いましたけど、その600名をですね、配りに、まあ、行ったんです。そしたらね、20枚ぐらいしか配れんで、もうフランフランになりました。それでもう支部会議に配ってくんない、もうよく配らんと言って返したんですが、で支部でみんな100ぐらいずつ配りました。でまあ考えたんですが、ちょうど、500来たのを400だけ返して100残したから600名ですね、600枚目を配りに行ったんです。でとうとうひんだれながら配りました。そしたらこういうことがありました。配っていきよったらね、そこのおばさんが、おばさんって私より若い人です。玉村さん、五票やるわってやるんです。五票ですよ。五票読んで大変ですよね。ああよかったと思って戻って帰って報告しました。で自分であちこち行って読んで、1日に10票、それで2日で20票ですね。21票かな、読みました。で。おーと思って
まあ年取ってこんくらい読んでけばいいかところがバカやもんだから、そのビラをまだ配るなんて言うもんだから、バーッてさっき言ったように来たんですよね。そしたらもう600枚配ったらもうダウンでした。で結果的にはだから600枚配って、で票は21票かな。でごめんくださいって言って行ったところが20です。でこれからはもう大淀の方とか京津館の方とか自分の足だけでは歩いていけないんですね。で車がないからどうしようかな、誰か乗せてくれるかなと思ってるんです。で乗せてもらったら赤井の方までありますから、だいぶあるんですけどね。どんなんでしょうかね、誰か乗せてくれるんでしょうかね。ねえ、何言ってる。でこれから大淀とか京塚とか赤江とかそういうところを表を読むと同時に、今度は電話で読まないかなと思っております。で若い時は電話で300ぐらいかな読んでました。もう損切はできんじゃろうなと思います。で今から明日から電話で読めるだけ読もうと思っています。もうビラはお手上げです何言ったか分かりませんが、ありがとうございました。いいですか、関連して。はい、今浜村先生の100枚を後預かってですね、私支部会にも参加してなかったんです。浜村先生やら長友さん支部長が再三にわたって支部会に来いという呼びかけがあったんですけど、新聞だけはどこそこ読んでました。しかし本当の新聞を読んでいるうちに、やはりこれは何とかせんと、私囲碁を打つんですけど、天王山というのがあるんですね。ここに打つ、布石をした後にここに打ったらやっぱり勝負に勝つというのがあるんですが、その時期に来ているなということで、共産党は今度は出番だということでですね、ビラだ、まあビラでも玉村先生やら先輩がいっぱいいらっしゃって、それに参加せんといかんと、その100枚を僕は預かったんです。でどうしたかというと、ちょっと新聞屋の真似をしてですね、これをこう下げてこうやって、ま、回りました、100枚を。そしたらボール自動車がですね、信号機で回ってるとこうやってみんな見る。私はこう挨拶こうやってすると向こうへ遮光してくれましたよ。でそれからビラを巻いてたら、いや、よかった、おっしゃったんですね。私がこうして見せたら、ああ、もらっとこうって。それから、風が吹いてきて、こうしてしたら、若い方が首を、大丈夫ですか、気をつけてくださいと。そんな心配までいただきました。以上です。素晴らしい宣伝だと思います。まだあります手短に言わないかんとね、ごめんなさい。ビラをですね、そのさっき言ったように配り終えて帰ってきた時の話です。近所の人がね、一人は私が通る時に、田原さん、今度は共産党いるかいなってやったんです。そんなことを言われたのはもう初めてなんですよ。それでもう何か自信になったんですが、それで帰ってきて座っとったら、今度はもう一人の人が来やってですね、浜村さん、今度は俺は共産党にいるんだってやったんです。
ありがとうって言ったら、ちょうど日高菊さんも見えてたんですが、してその後で、俺ん友達がな、6人おっとよって、だからその6人のも呼ぶわ、読むわってやったんです。もう私は、あ、プラビラを、ビラを配った後ですからね、ビラをが良かったっちゃろうかな。わしが良かったわけじゃない。こちらもビラが良かったっちゃろうと思いますけれども、まあ、それはあれとして、情勢がですね、非常に有利になってきてると、ビラの問題もありますけれども、そういうことも感じて、非常に嬉しくなりました。やらないかんと思ってるんです。で、思っただけで今日はじっとしておりましたが、明日からまた頑張らせていただきたいと思います。ありがとうございました。それであのメッセージがですね、日本共産党前衆議院議員、九州沖縄ブロック比例候補の赤嶺政権さんと、衆議院九州沖縄ブロック比例候補の田村隆明さん、2人からの来てますので、これをちょっとあの紹介したいと思います。メッセージ。松本隆候補の事務所開きにお集まりの皆さん、いよいよ日本の命運を分ける総選挙です。民主党はことごとく国民を裏切り、国民の怒りによって解散に追い詰められました。民主党も自民党も野望を繰り返す第三極も根っこは同じです。国民に犠牲を押し付ける古い自民党型政治に他なりません。今原発、TPP、消費税、社会保障と日本経済、アメリカ軍基地問題など、日本の進路が問われる歴史的な時を迎えています。日本共産党は財界大企業にもアメリカにも事実と道義に立って堂々と物を言い、他党をリードした論戦、抜群の行動力で国民の願いに応えて全力を尽くしています。日本共産党の進化、姿を伝えれば大きな変化を作ることができます。公示日までに日本共産党の躍進の流れを作り出し、議席倍増達成に向けて奮闘しようではありませんか。九州沖縄ブロックで今度こそ比例2議席を実現し、松本候補の勝利、日本共産党の大躍進を勝ち取りましょう。私たちも力の限り戦い抜く決意です。共に頑張りましょう、というそれであの連日ですね、あの市内この一区を駆け巡っております松本さん、これからその奮闘ぶりをですね、直接本人からあの紹介などしていただきたいと思います。それでは松本さん、お願いします。どうも皆さん、本当にこんなたくさん集まっていただきありがとうございます。今日のお話 もう本当にこう皆さんがこう現場で国産で頑張っている姿に非常にあの熱い思いを受けました。そういう中でこう戦えることに大きな喜びを感じて精一杯頑張ってまいります。どうぞよろしくお願いいたします。もういろんな珍しいことが次々と起こっているということで、あの私のリーフもですね、笑ってるっていうのがなかなか、なかなか苦手だったんですけど、まあこれも写真屋さんに二十何枚か、一枚、笑ってたのがこの一枚だけだったんですけど、まあそういう状況ですけど、あの情勢がいろんなそういうのが生まれてます。であの今度の選挙戦では、まあ、民主党政権なんでこんなことになったんでしょうかということで、まあ、あの原発の問題では国民皆さんがもう福島のような事故を二度と起こしちゃならないと、あ即原発ゼロだとあの願っていても、結局財界大企業の顔色をかがって
なかなか決断をしない今の政治がある、こういう財界中心の政治、それからオスプレイや TPP の問題では根本にあるアメリカ言いなりの政治、ここを正さなきゃいけないということで、お話をさせていただいております。それで昨日は、中小業者 のところに、お昼休みちょっと行かせていただきまして、お話をさせていただきました。それで経営者の方からも、どうですか、あと何求めますか、中小企業対策のどんなことを求めるかなとこう聞きましたら、これまでだったら景気が良かったのと悪かったのと10年ぐらいで大体こう変わっていたけど、もう今はもうずっと悪くて、ともかく利益が昔だったらいくらかあったのが今もう安いもんだから利益が出ないという、こういうデフレの経済をどうにかしないともう息はダメだと、このことを言われていました。ですから私演説で言ってるのは、大きく2つの提案ということで、まず消費税増税を中止にしていくこと、こういう新しい国会で中止法案を提出し成立に全力を挙げてまいりますということを訴えます。それで、じゃあでも消費税も借金があるんだから仕方がないんではという方もですね、とりわけ若い方いらっしゃると思うんですね。私も1ヶ月ぐらい前でしたか、支部の皆さんと演説をして、でちょっとどういう反応や感想があるかなと思って聞くようにしております。で20代20歳ちょっと過ぎぐらいの若い女性の方に、どうだったでしょうかね、今の話はして、難しいって言われるんですよね。で、やっぱりまだ私の話はまだまだやなと、思いましたけど、話を聞いてみると、その消費税が上がると大変になるけど、しかし借金もあるから、でもどうしたらいいんだろう、それが難しいということでした。でだから私はここのですね、消費税 3% 90兆円あるのが今14兆円減ってるんですよと、消費税を上げれば景気が悪くなってこういうふうになるんですということを言うと、そうなんですかと言ってものすごくびっくりされるんですよ。でその日から私はこのことを少し話すようにさせていただきました。そしたらやっぱり若い人といろいろ話すると、やはりこれがびっくりされるんですね。本当若い人は借金があるからこれを返さないと大変だっていう思いものすごく強いんですよ。もう若者には何の責任もないのに、今の政治がですね、こう国民騙してこういうふうに追い込んで、その上にこの若い人たちは自分の責任だということで押さえつけられる今の政治ですね、本当に許せないなと改めて思っているところです。それで若い方はそういうことですね。それであとまた農村とかですね、昼間の方なんか高齢者の方いらっしゃいます。でやはりお話をするとやっぱり暮らしの問題がこう言われるんですね。年金しかも頼りになるところはないんだと、これ減らされちゃ困ると、消費税なんかとんでもないことだとかいう TPP のことも言われるし、そういう話なんですね。今の民主党政権どうでしょうか、社会保障のため消費税増税だと言ってきましたけど、民事公3党で衆議院通ってから今度は大型公共事業のために使うっていう、東京じゃ地下のですね、1メートルあたり1億円もかかるような無駄な大型公共事業のために消費税増税分使えるようにしようという、こんなことを言っております。でまたこの解散のどさくさ紛れに年金もらいすぎだっつって、この削るっていうのを民事公3党でやって、維新の会も賛成するという、こんな勢力にですね、今度の選挙は厳しい審判つけていく必要があるんじゃないでしょうか。そういうことで私頑張っていきたいと思います。また TPP の問題では、皆さん反対だということではありますけど、根本的にやはりアメリカ言いなりの政治がありますから、きちんと物が言える政党を伸ばしてこそこの TPP の阻止もですね、確実にできていく、そういったことを訴えてまいります。
それで今度の選挙戦では C さんがこうちょっとこう提案し行動するっていうこういったことでやっております。まあ、この間も少し提案、行動しているという点で言えば、まあ、昨日は宮殿がですね値上げを申請をしましたですね。で私は11月5日に宮殿 の, 本社に行きまして、まあ、九州各県の代表集まってその問題を追及をしました。で一番私たちが問題にしてたのは東電の時にですね、まあ、結局火力で燃料代が高いから上げるんだっていう話ですけど、東電なんかは自分の子会社と三菱商事で、作って、でそこから買ってるんですけど、それがアメリカ向けの9倍の値段で非常に高い値段で、まあ、売ってるわけですね。まあ、こういうからくりになってるわけです。だから宮殿ではどうなってるのかということを、まあ、事前に出してるんだけど、それにはきちっと答えませんでした。また役員報酬いくらなの か, だから18人で5億7000万ということですよ。まあ、だいたい3000万円台ですね。でも社長とか会長はいくらもらってるのかと聞いてもですね、それはお答えできませんって言うんですよね。こういう態度でですね、国民にこの電気料金を値上げするなんていう本当に許しがたいことだと私たちは言ってきました。まあ、こうした戦いをですね大いにやって提案してこう戦っている政党として頑張りたいと思います。で最後になりますけど、健康問題がですね今急浮上してきました。国民にこう要求に応えるという政治が出せなくて、結局やろうとしているのは集団的自衛権を行使するだとかですね、維新の会なんかは核兵器を持つシミュレーションやったらどうかなどというですね、本当にとんでもないことを言っております。まあ、私出身が長崎で被爆地でしたから、まあ、家族、まあ、うちのおばあちゃんなんかも被爆者、亡くなったおばあちゃんなんかもですね被爆者でした。まあ、そうであるからこそ、まあ、一層ですねこんな核兵器なんていうことをですね口にするような政治家も全く許せないなと思います。で私たち日本共産党に私だけじゃないでしょうけど、まあ、皆さんも日本共産党に入ったのも戦前の時、侵略戦争の時にですね反戦平和で侵略戦争を間違っているということで、作家の小林武二をはじめ多くの共産党員が虐殺をされました。まあ、そういった先輩たちの精神を引き継いで、今こう経過して